黒帯チャンネルは普段ゲームを作っている人たちが面白いゲームを紹介したり、ゲームの作り方を解説する興味でクロート向けな YouTube チャンネルです。黒帯チャンネル。はい、皆さんこんにちは。黒帯ゲームズの丹沢です。古町みゆきです。こんにちは。こんにちは。今回の黒帯チャンネルは8月6日火曜日に発売となります TRPG 生誕50周年記念企画丸ごと一冊冒険企画局プラスを取り上げていきたいと思います。8月6日火曜日に間もなく発売になります。本書の魅力を語っていただくスペシャルゲストとして川島東一郎先生にお越しいただきました。どうもこんにちは。冒険企画局の川島東一郎です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。川島さんはですね、黒帯チャンネル2回目のご登場となります。そうですね。はい。今回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。TRPG 生誕50周年記念企画ということで、最初の TRPG であるところのダンジョンズ&ドラゴンズの初版が発売されたのが1974年。そうですね。ということで、ここからちょうど今年で50年ということなんですね。ダンジョンズ&ドラゴンズが1974年に一番最初のバージョンで、まだ僕らが知ってる赤いやつとかではないんですけども。赤いやつは最初じゃないんですね。あれは3巻ぐらいになるのかな。はい。もうそんなに言ってたんですね。はい。赤箱。日本だとゲイリー・ガイ・ギャックスさんっていうのが、D&D の著者として有名なんですけど、メンツァーさんという人が編集した初めての人に遊びやすいセットを作ろうっていうので、作られたのが僕らが読んでる通称赤箱という D&D になります。それの前の一番最初のエディションから50年、半世紀ですよ。半世紀経ったんですね。僕同い年なんで。あ、そうなんですね。すごい。大丈夫。そう。じゃあもうメモリアルイヤーには必ず一緒になるんですよ。年になるんですね。自分の年忘れても、DD が50年だから俺みたいな。そっちを覚えてるんですね。そういう感じ。そういうのいいですよね。そう。ハローキティも同い年なんですよ。わかりやすいやつね。僕、キティちゃんに関しては、もう誕生日まで一緒ですからね。すごい。キティちゃん誕生日があるんですね。あります。1970年11月1日ですよ。だから D&D とキティちゃんは同い年。キティちゃん、結構年配なんですね。かなり先輩ですよ。キティさん。そうですね。パイセンです。ちゃんとか言ってらんないですね。確かにね、僕もスペースインベーダーと同い年なんで、スペースインベーダー何周年記念作品みたいな僕作ったことあるんですけど、その時は自分は同い年。なるほど。あとガンダムですね。なるほど。楽しくなんかあんの？僕は冒険企画局と同い年です。そうなんだ。1987なんで。わかんない。そうか。同い年になります。じゃあ冒険企画局何周年っていう時には古町くんが何年？そうですね。僕と同い年になりますね。はい、なります。みんな結構そういう。あるんですね。ありますね。というわけでね、50年経ったということでね、TRPG の先駆者であるダンジョンズ&ドラゴンズもまだまだね、映画は一昨年去年かな。で、あと今週まだとね、バルダーズゲート3すごい売れてますし、まだまだね、一過性のブームじゃなくて、一つの文化として、50年経つとやっぱり定着してきたのかなという感じがします。世代超えてっていう意味で言うと、これプライベートですけど、最近古町くん誘って、D&D キャンペーン、僕 DM でやってますけど。そうですね。僕はこれがダンジョンズ&ドラゴンズ初体験で。そうですね。そうなんですよ。一緒にやらせてもらって、ペテン師のローグを。ローグやってる。すごい楽しいし。キャンペーンですか？キャンペーンですね。いいですね。そう。僕最初に丹沢さんにタクをやってもらった時に、好きなクエストを選んでいいよって言われて、そんなことあるんだと思って。クエストが3つ掲示板に貼り出されてるから好きなの選んでいいよって、その初めてだったんでびっくりしちゃって。そうだよね。オープニングシーンミドルで、エンディングでボスと戦って終わるみたいな、こうね、のが多い中で、一番初めのセッションでボスとして出てきたやつを、ペテン師だったから、うまいことごまかして、戦わずに済んだんです。たらなんか、戦わないでいいんですかって言ったら、いいに決まってるじゃん。なるほど。もう戦闘やらされるとばっかり思ってたから、そう、ちょっとびっくりしちゃいましたね、あれは。いいですね。すごい楽しい。な反応ですね。ちょっといい反応ですね、これは。楽しませてもらって。で、なんか、今度 DM やってみたいなみたいなこと言ってくれてね、嬉しいなと思ってるんですけど、なんかこういう感じで世代またいで、なんかお子さんとやるとかもあるし、こうやって文化としてね、定着してきて嬉しいなと思うわけですけども、その50周年の記念すべき年に発売となります、丸ごと一冊冒険企画局プラスの魅力について、今日はがっつり紹介していきたいと思います。この本、全体としては一体どんな内容になってるんですかね？50周年記念企画という銘打ってはいるんですけども、基本的には D&D には触れず。ね。ちょっとだけ触れてたりもするん
なんですけど、基本的には冒険企画局のテーブルトーク RPG を中心にいろいろなゲームの紹介をしたり、各ゲームのちょっと面白い記事、変わった記事なんかを載せてたりする本でございます。もともとは2010年かな、丸ごと一冊冒険企画局というのが出てたんですね、昔。はい、14年前ですね。ですかね。もうそんなになるんですよね。こちらを復刊最初しませんかっていうふうに言われたんですけど、変な話、すごい値段になってるのをちょっと見ましたね。レアな本になっちゃって。プレミアとかもちょっとついちゃってて、復刊しませんかってその出版社さんの方からは言われたんですけども。じゃあ初めは内容を変えずに、そのままリバイバルで出しませんかって感じだったんですね。ただ、14年前なんで、その時の当時の最先端のうちのゲームがハンターズムーンというゲームだ。14年前、じゃあ忍び神はあって、ハンターズムーンがあって、サイコロフィクションがそこで止まってる感じですね。3段まで。ピーカブ、忍び神、ハンターズムーンの3作。3作ぐらいの頃のやつで。ようやくシリーズっていう感じになってきたかなっていうぐらいの。最初の2作僕が作ってて、僕以外の人が作るようになって、斉藤君が作るようになってって感じで、こう、やっとシリーズっぽくなってた時期で。でも残念ながら今、ハンターズムーンはちょっと今、ブラッドムーンというゲームに統合されてないゲームだったりもするので、そのまま復刊はちょっと難しいかなというふうな話で、だったら一部新しい記事を追加して、ちょうど50周年なので、その新刊として出しませんかということで出させていただいた本になります。じゃあ結構いろんなタイトルのシナリオとか？そうですね。シナリオだとか、あとはちょっと変わったルールというか、ものが多いですね。インセインだったらシナリオなんですけども、これ芥部さんかな書いてるんですが、冒険企画局のこと好きだったら薬とするんじゃないかなみたいなネタが。面白そう。公認を中核に置いたですね、いろんなこうネタが入ってるシナリオだったりとか、昔のエディションにも載ってたんですけども、サタスペとかだとゲーマーカルマといって、サタスペの世界は TRPG がめっちゃ流行してて、ゲームを遊んでるすごいゲーマーが強くなるみたいな感じで、いろんな過去からのゲームからインスパイアされたゲーマーカルマっていうのが収録されてたりとか。サタスペは前の版にも記事あったと思うんですけど、それもリニューアル。そうですね。一部リニューアルして、ゲーマーカルマが載ってる。基本的には同じものなんですけど、ちょっと時間も経ったので、各ゲーマーカルマに2種類ずつ新しいデータを追加して、じゃあ前のものもありつつ、はい。プラスもある。まさにプラスっていうね、タイトルですね。そんな感じですね。の、ちょっと構成になってたりします。僕とか丹沢さんも記事書いてるんですけど、他の人が何書いてるか全く知らないので、自分のところだけ書いてね、OK っつって、他の人どういうの書いてるのかな。そうですね。一番この丸ごと一冊っぽいなと思うのが、年表が載ってまして、冒険企画局 TRPG 関連作品年表っていうのが載ってて、結成の時からこの本が出るまでの全商品リストみたいなのが載ってたりします。何十ページにもなりそうな感じですけど。いや、そんな TRPG 関連だけなので。デジタルとかね、細かいやつ入れちゃうと結構。はい。あと、アクセサリー類、データが載ってたり、シナリオが載ってたりしないような、例えばサイコロだけとか、コマみたいなのはちょっと割愛させていただいてるんですけど、それ以外は一応ダウンロード商品なんかも含めて、全部、270ぐらいだったかな、でも。結構ありますね。資料的価値が。そうですね。そういうのもあったりしますね。表紙もね、表紙ね。ちょっともう一回出してもらいたいですけど、はい、大変賑やかで。表紙同じで行くのかなって僕途中まで思ってたんですけど、書き下ろしだと思って。そうなんですよ。でも、発注したらえらいことになって、早見さんに同じコンセプトでお願いしようとは思ってたんですよ。前回も当時のメインキャラクターたちが、ちょっと左に向かってこうね、歩いてるみたいな感じだったんですけど、同じようなコンセプトで言ってたら、ちょっと1枚で収まらないという話になって、今こう、書影出てますけど、この裏側も実は載ってるという風な感じで、繋がってるんですね。だから表紙にまだいないキャラがいても、後ろにいる可能性あると。そうですね。買ってみてのお楽しみで。そうですね。見てみたいです、早く。基本的にはだからみんながこうセッションしてるっていう風な感じのテーマでイラスト構成してもらってるんですけど、端っこにお化けの会議いるじゃないですか。そうなんですよ。お化けの会議はでも、あれオンラインセッション。なんか事務作業してるのかな。いや、音声をやってるんですよ。彼は喋れないから。なんで事務作業をやらされてるの？そうか、適正しかできない可能性が。彼は喋れないですからね。
恥ずかしがり屋なので、トントンしかできないですからね。あの子が誰と音声をしてるかは裏を見ると分かるようになってるので、いいなこれ今やらせじゃなくて本当にそうなんですかってなってるっていうね。これはちょっと発売してちょっと実際手に取ってみて裏側も見てみてもらえたら嬉しいなと思います。めちゃめちゃ楽しみです。これちょっと裏話なんですけど、もともと僕お化けの会議を作るときにお化けにヘッドホンをつけさせたいっていうデザインの思いがあったんですよ。なんですけど、とあるゲームにですねヘッドホンをつけた有名なお化けがいまして、そうだからこれはやめた方がいいよねっていうのでボツになったんですけど、この表紙でつけてくれたのでちょっと消化される。そうちょっとね嬉しかったですよ。ちょっと嬉しかったです。なるほどなるほど。お化けちゃんは自分はテキストなのに、GM の声を聞いてるみたいな。そう多分そういうことですね。はい、喋れないので、嬉しかったです。続いて中身の話に入っていきたいと思うんですけども、まず古町くんスタディドールの記事書かれたと思うんですけど、どんな内容になってるか教えていただけますか？はい、スタディドールは今回は日常ルールっていうのと新しい宝石キャラクターのクラスですね、を、追加しています。日常ルールっていうのが以前からちょっとお客さんの方からも欲しいって言われてたもので、基本的にスタディドールって鏡の世界に入って中で型落ちっていう悪者というか悪くなっちゃったことを戦うっていうのが基本的な流れなんですけど、今回は戦闘なしで本当に日常だけをやりましょうっていう、日常だけをセッションとして遊ぶにはこういう風にしたらいいよっていう、遊び方。そうですね。それに伴ってですね、できるだけ手軽に遊びたいなっていう気持ちがあって、日常なんで重たくしたくなかったんで、ルールとかも大幅にカットしまして、シナリオとかもその場で作れちゃうぐらいの手軽さに。なんか今回もかなり載ってますよね。そうですね。サンプルシナリオが。そうなんですよ。すごいコンパクトになるので、シナリオが。なので今回3ついつも載ってる。はい、サンプルシナリオ。じゃあもうそのルール読んで、そのサンプルシナリオで遊んでみて、バトルも楽しいけど、ロングでやってるキャンペーンとかで、合間にみんなで集まった時に、今日はそんなにがっつり時間取れないけど、少し日常パートやってみようよみたいな。そうですね。感じの遊び方も良さそうですね。なんか、今日人が一人来れないとか、そういう時とかに、お話は進んじゃわないけど、みたいな。わちゃわちゃする。良さそうな感じは。まさにお二人が言ってくださったシチュエーションを意図して作ったものになりますね。この日常ルールちょっと面白いのが、シーンの内容をシーンプレイヤー以外のプレイヤーとゲームマスターが考えるっていうルールになってるんですね。だからこのドールの子にはぜひこういうシーンをやってほしい。なるほど。リクエストみたいな。リクエストをして、でそれが通ったらやってもらうっていう内容になってるんですね。それこそキャンペーンとかで何回か遊んでる相手だとお互いのドールのことをよく分かってるので、ちょっとこういうとこ見たいんだけどみたいな。なるほど。楽しいかな。やっぱり初めましてでやるっていうよりはコミュニケーション取れてきてとか、みんなのキャラも分かってきてみたいな時に挟むのがいいかもしれない。このキャラにこんなコスプレさせてみたいんで、ここで働いてほしいみたいな、メイドカフェで働いてみてみたいなことを例えばお願いしたりとか、なんかそんな感じなんですかね。いつもはシリアスなキャラで戦闘する時とかもかっこいいけど、じゃあ普段はどんなことをしてるのみたいなギャップとかを楽しんで、横顔を見るみたいな、はい、そういうところを楽しんでもらえたらいいかなというのが作った意図になります。いいですね。はい。あとじゃあ新クラスというか宝石のところはどんな感じなんですかね。新クラスはですね、金と銀っていう2つを掲載しました。金と銀って正確には宝石ではないんですよ。貴金属っていう分類なんですけど、スペシャルな本なので、スペシャルなのを載せたいなということで、この2つを今回は贅沢だよね。そうですね。今回金と銀どちらもですね、通常攻撃で敵を移動させることができるっていうかなり強力なですね。はい、性能を持ってまして、本来は通常攻撃は本当に攻撃するだけなんですけど、これがついたことによって相手を誘導したりできるようになったと。で、あと先生術ですね。スキルの方もかなり強めに調整してあるんで、お祭り感覚で使っていただければいいかなという感じですね。その代わりちょっと生命力低めなんで、はい、早めの脱落に注意っていう。追加戦士っぽいですね。そうですね。はい。ちょっとピーキーな感じのキャラクターになってるので、ぜひ遊んでみてほしい。格ゲーとかにもよくいますよね。後の方から追加される。攻撃力異常にあるんだけど、体力異常に少ないみたいな。そう。ちょっとロマン感ある感じ。ロマンキャラ。で
ですね。イラストも良かったね。イラストね、今回は日常ルールの方で挿絵を2枚と、あと宝石の方でもキャラクター2枚を床田彦さんに、お願いしまして、いやー可愛いんですよ、これがイラストが。自分でも上手くなったって言って。いいですね、いいですね。すごい喜んでて、自分から見ても、やっぱ今回のかなり気合が入ってるというか、すごい綺麗なイラストなんで、ぜひ見てみていただきたいです。イラストもね、ぜひ注目してほしいと思います。ありがとうございます。まあ、かなりね、遊びの幅、日常のところとか、広がりそうな感じがしました。はい。あ、そうだ、3から4人用です。このルールが、日常ルールが。はい。なので、ちょっと2人では今回遊べないんで、そこはご注意くださいという、お伝えしておきます。ありがとうございました。川島さんは結構、忍び神、マギカロギア、インセイン、あとさっきお伺いしたサタスペもちょっと追加があったということで、お忙しかったのかなと思いますけど、どんなものが追加されてるか、いろいろ書いたんですけど、ちょっとスペシャルなものがいいかなと。まあゲーマーカルマなんかも必須ではないというか、まあ普通のいつものアジアンパンクではない、ちょっと変わったルールだったりするんですけど、他のやつも変わったものを入れようと思って、忍び神はですね、大胆に変えてみました。忍び札というカードを使った判定システムで忍び神を遊ぼうという。サイコロじゃないってことですか？サイコロフィクションなんですけど、サイコロフィクションという概念にちょっと挑戦した企画になってまして、判定をカードでやるっていう。ちょっとですね、一応現物をお持ちしたんですけども、ありがとうございます。じゃじゃんという感じで、こんな感じの。ダイスがサイコロの目は一応、サイコロフィクションだ。はい、サイコロフィクションではあるんですけど。これは間違いなくサイコロフィクションではあるんですけど、これを判定でこう手札から出して判定を行うという、そういう大雑把に言うとそれだけのルールなんですけども。つまり自分でこの目をここで出したいっていうことをコントロール一応コントロールできる。例えば今スペシャル値10まで下げたからスペシャルみたいな、10でスペシャルみたいな、確定でスペシャルを出したりとか、あとはまあ必中っていう達成値勝負をする忍法とかあるんですけど、そういうの忍法を取るときに高いのをちょっと使ってみるとか、あとまあもう逆にここはもう無理だなみたいな時は、そうですね、低いカードを捨てておいたりとか、あとはですね、感情を決めるじゃないですか、ランダムに。その時は手札から出せるっていうルールがあるので、これはいいかもしれない。じゃあ友情にしときますみたいな。感情はたまになんで殺意っていう時ありますからね。そうですね。で、低い面の方がまあそういう意味では捨てたいじゃないですか。なるほど。だから共感とか友情になりやすいっていう。そこは若干そういうマイルドになるような。そうですね。で、逆に、まああんまり6とかだから捨てないので、共振とか殺意とかにはなりにくいみたいな。こんな感じのカードです。近づいて。そうです。これはカードは一応カードが全部載ってて、コピーして遊んでね。デジタル用のは別に用意したんで、音声だったらそのまますぐペアデータがあるのですぐ使えるかなと。最近ね、小学校ぐらいの時はその手の工作をするのがすごい楽しくて、結構好きだったんですけど、どういう厚紙に印刷したらこういいかなと。最近ね、セッションの当日に、バタバタしてみたいになって、ジョキジョキジョキとかってぐちゃぐちゃになってもういいやみたいになることが多いの。音声だったらね、音声用のやつあるのすごい助かりますね。これでもかなり変わるな。遊び味がちょっとね、同じデータでも雰囲気変わります。オプションで GM もやるルールがあるんですけど、山札引きっていう、まあ、トップからドローするルールがあるので、基本的にはそれ使ってね。対立型みたいな感じですごく重要な NPC をゲームマスターがやるような場合は、GM も手札持ってやってもいいよ、みたいな。あとはいくつかちょっと、このカード専用のルールがありまして、感情を結んだ時にカードを相手に渡したりとか、逆に相手からこう手札奪ったりだとか。今まで絶対できなかった概念ですよね。そうですね。あとは回復判定とかしたり、居所を見つけたりした時にちょっとドローがもらえたりとか。じゃあもう完全に物理のサイコロはどかすってことですか？そうですね。全部回復判定とかそういうものに至るまで全部これでやるみたいな感じですね。基本的にはこうスタートレギュレーションって呼んでる、そのスタートブックの範囲で遊んでねっていう、他のでも多分使えるんですけど、全ての忍法をチェックするのがやっぱちょっと時間が足りなかったんで、基本的にはスタートブックの範囲でやったら多分大丈夫だよっていう感じになってるルールですね。結構初心者にもいいのかな？割と悪くないですよ。プレインのテンポはいいし、あと情報判定で失敗とかが減るので、秘密が全然見つからなかったみたいなことは少ないかなって思います。四字熟語は全部
書いてあるじゃないですか。はいはいはい。これは実在するものなんですか？いくつかはいわゆる36系ってあるじゃないですか。あれが書いてあります。なるほどね。要するにこのサイコロの目って、その 2D6 の組み合わせ36通りあるので。なるほど。なので36系が。この期待値は 2D6 と一緒なんですか？一緒です。じゃあ、バランス自体は理論上一緒に見えると。ただ有限確率と無限確率という差がありますので、恣意的に出すところを選べるから。とか、あとは2セットずつあるんですね、サイコロの目が。なんで、誰かが6ゾロを2回出したら、もう山札をシャッフルするまでは、6ゾロは出ないよねっていう、そのいわゆる有限確率と呼ばれるものなので、すごいゲームが得意な人とかは覚えたりとか、カウンティングをしたりとかっていうのも、ゲーム性にもしかしたら入るかもしれないんですけど、基本的にはドラマシーンとかが判定失敗しにくくなるので、戦闘のやっぱり1回の失敗とドラマシーンの1回の失敗の重さってちょっと違うじゃないですか。相手の秘密めくれるかめくれないか知れるか知れないかかなり大きいので、そういうところで失敗しにくくなると思うので、セッションが安定するかなっていう。演技を好きな人も、そうですね。出す前にもうこれは成功するぜって思いながら、かっこよく演出できるけど、サイコロ振るパターンだと、お前手前許さないバーッ外しましたみたいな、ズコーみたいなも面白さもでもあるけど、もしかしたらだからドラマ志向の人に向いてるかもしれないですね。いわゆる追加データとかではないんですけど、ガラッと遊び方を変えるみたいな感じの、ちょっと面白いですよ。おすすめはですね、まず例えば中任試験って呼ばれる、ただ戦うだけのシナリオがあるんですよ。リーダー決めて、どっちがリーダーかっていう秘密を持った2対2で戦うだけのシナリオがあるんですけど、そういうのでまず練習してみてからやるといいかもしれません。新しい、こんな風になるんだっていう、そういうそのプレイ感が楽しめるシステムになってますので、ちょっと遊んでみていただけたらと思います。他はマギカロギアの記事を書きましたよ。マギカロギアはですね、マジカルライフパスっていう風な記事を書きまして、要するにね、サプリメント出たばっかり。そうですね。でやっぱりこれもデータとか増やすのもあれかなと思って、マギカロギアの魔法使いって第三改定って呼ばれる、ちょっとなんかスーパー強い魔法使いなんですよ。そこになるまでのライフパス、どうやってこの人はそのスーパー強い人になったのかっていうのを、童貞って呼ばれる能力値と寿命っていうのがあって、寿命が尽きるまでにそこにたどり着けるかっていう、ちょっとミニゲーム集というか。キャラ作成の時点で寿命まで行くかどうか。そうです。寿命がね、あるシステムって東洋系にはあるのかな。ブルフォレとかね。ブルフォレもそうですね。いろいろね、今まであったですけど。これはあくまでライフパス用の専用ルールでしかないんですけども、最初にまず大体どんな人かを決めて、もともと魔法使いのうちに生まれた人ですよとか、事件に巻き込まれて魔法の才能に目覚めちゃった人ですよとか、そういうのがまず最初に決まって、そうすると属性がいくつかもらえるんですね。で、この属性によって使える表がこう変わってて、で学院の属性があるから学院で表が触れるとか、人海にまだ関わりがあるから人海の表が触れるとか、自分は魔法生物だから魔法生物の表が触れるみたいな感じで、そのライフパスがいくつかあって自分の属性に対応したものを選んで振っていって、頑張って魔法使いになれるかなみたいなやつですね。結構キャラの解像度が上がる感じそうですね。ありますよね。今までも勝手にできてた人はできてたかもしれないですけどね。それをミニゲーム的に楽しんでみましょうみたいな。なんかね、今落合先生に書いてもらってるんですよ。ルーズリーフですけど。そうラフ。こういうマジカルライフパスっていう。貴重な、なかなか公開されることがない。これなんかね、通勤電車に乗ってる人が魔法最悪に巻き込まれてしまったせいで、顔がコーヒーになってしまった。で、もうちょっと人海にいられないねってことで、会社休めてラッキーって感じで。軽いですね。軽い感じで、そう。魔法使いになって、これなんかこういうのちょっとしたストーリーみたいなものを表振って作っていくみたいな感じの人ですね。コーヒーボーイって名乗ることになった彼の少年の漫画なんですけど、これは記事に載ってなくてですね、なんかどっかで公開しようかなと思ってるんですけど、こんな感じで。今これだと8月6日には絶対出ないですね。ドキドキしちゃった。いや。こういう風なちょっとしたストーリーみたいなものを表を使って作っていこうみたいな、ちょっと最近だとソロジャーナルみたいな言い方するかもしれないんですけど、ガロギアのプレストーリーを遊ぶソロジャーナルみたいなものだと思っていただけたらと思います。そんなの書いてたりもします。あとはですね、韓国版、我々のそのゲームって実は日本だけじゃなくて、いろんなところでも遊ばれてるんですけど、その紹介とかをしたりしてですね、
韓国の TRPG クラブさんっていうメーカーさんがあるんですけども、そこにちょっとインタビューして、僕らのゲームはどう取り扱われてるかとか、あとはですね、韓国のテーブルトーク RPG の歴史とかなんかもちょっと紹介してるので、冒険なんか興味ないんだけど、ちょっとそれは読みたいなっていう風な記事になってるんじゃないかなと思うんで。よかったです。実はこの番組、字幕韓国も入れてるので、何%か韓国の方も見ていただいてるので、今日のこんな話も機械翻訳も話してるので、ちょっと怪しいっていう噂なんですけど。古町くんのゲームが、ね、韓国語版が出るみたいなこともちょろっと載ってたりしますよ。いよいよ出るみたいですよ。そうなんですか。もうなんか結構前だったから、なんかどれだろうって思って。今後出るもののラインナップなんかもちょっと紹介させていただいております。はい。インセインはだから芥部さんにちょっとお願いしたりしてですね。あと迷宮キングダムを浅香さんに、これも基本的には前の記事をちょっとリファインしたものになるんですけども、前回バージョンが違うので、ちょっと新しいバージョンに、そうか。新バージョンはその14年の間に出てるので、2018年かなに出てるので、確かにそういう意味じゃ本当にそのまま出すわけにいかない。そうなんですよ。ちょっとバージョン違うじゃんみたいな。修正して、当時はルールブックに載ってないモンスターとか載ってたんですけど、それももう収録されてるので、新規のなんか追加データとかも合わせて載ってたりだとか。それこそね、丹沢さんにもお願いしたじゃないですか。私1コーナーね。それのお手伝いなんかもちょっとしましたよ。やらせていただきました。僕はですね、簿記企画局の若手の座談会というのをですね、企画してほしいというのをいただきまして、どういう風にまとめようかなとかいろいろ考えたんですけど、せっかくなんで、この14年の間で参加した中堅若手の人も集めて、意外とみんなで話したことないのかなっていうところで、ちょっとみんなの TRPG 遍歴っていうか、簿記に入るまでどういうことやってたかとか、今どういうことやってるかとか、ちょっと未来の話をね、古町くんにも参加してもらって、喋ってというところで、結構ドア玉の記事なんですか？そうですね、ドア玉。ページ割り見たら、なんか開いた瞬間だったら、うわ、責任重大だなと思った10ページぐらい。10ページぐらい。初め6ページぐらいでとかって言われてたんですけど、面白かったですし、増えちゃったんですけども、真面目なことも言ってて、結構読み応えのあるところと、あと改めて簿記っていろんな才能っていうか、よく言えばね。よく言えば。悪く言えばどっちらかっていう風なことをちょっと思いながらね、司会進行させていただきましたけど、結構ね、読み応えある記事になってると思うので、そちらもね、ぜひ楽しんでいただければ。面白かったですよ。僕は知ってるじゃないですか、みんなのこと。だから余計面白かったんですけど、知らない人にはこの言葉の意味ってどう映るんだろうな、みたいなのが、これ真に受けられるとやばいなとか思いながらね、ちょっと読んでたりしましたね。面白かったですよ。メンバーが自分と同じぐらいだったり、自分より下の人だったりが多かったんで、話してると普段あんまり出ないことをやっぱり喋っちゃうんですよね。なんか気持ちが盛り上がってきちゃうというか、そうだよな、俺らってこうだよな、みたいなノリもちょっと生まれたりとかして。すごいリプレイみたいに、キャラが書き分けられてた感じがして、あれは偶然なのか、丹沢さんがそういう風にしたのかちょっとわからないんですけど、全然違うな、この人たちみたいな。僕から見るとね、古町くんのね、色が逆に濃く見えて、面白かったですよ。他の人がいることによって、こういう立ち位置なんだ、古町くんはこの人たちの中で。このメンバーだとこうなるみたいな。こうなるんだ、みたいな。僕からすると後輩じゃないですか。そうですね。だけど、あの中ではちょっと先輩っぽい感じだったりして、こういう風に映る、なるほどな、みたいなのが面白かったですね。冒険各局のオフィスに行ったりすると、年上の人ばっかりなので、こういう感じで話すのがすごい新鮮な感じがしました。仕事の話ってあんまりしないな、このスタンスでって思います。そうだね。誰か一人ぐらいは若手中心で話してても、誰かどうかいるもんね、先輩もね。そう。それに関してはじゃあこの先輩に聞いてもらいましょうみたいなことが結構あるけど。そう。いや、面白かったです。ぜひ読んでもらいたい。結構だからページ数的には前のやつよりも少し分厚くなってっていう感じですよね。というわけでね、シナリオとかね、追加ルールもちろんいろんな読み物、冒険企画局の秘密や魅力が詰まっているというところで、TRPG 生誕50周年記念企画、丸ごと一冊冒険企画局プラス長いが新規原者様から8月6日火曜日、早売りとかもあるかもしれないですが、8月6に発売となりますので、よろしくお願いします。お願いします。川島先生、ありがとうございました。ありがとうございました。では、さようなら。いいねボタンとチャンネル登録をお願いします。じゃあねー。